暮らしたわずかな時間通り過ぎれば楽しかったわ。これ以上私がそばにいたらあなたがダメになってしまうのね。いつの間にか降り出した雨、窓の外は銀の雨が降る。こんにちは。ゼロからギターへようこそ。この動画は全くの初心者から始めてギターを弾けるようになりたい、ひいてはギターを弾きながら歌を歌えるようになりたいって方に向けたギター全般の YouTube 投稿番組でございます。前回の動画でメジャースケールとマイナースケールの覚え方をやりましたが、今回はそのスケール内の単音を高音にして三和音を作るダイアトニックコードというものをご紹介したいと思います。で、ダイアトニックコードって何ってことになろうかと思いますが、まずはその説明をさせていただきます。超簡単に説明しますと、メジャースケールとマイナースケールの3度と5度の音を積み上げて和音コードにするということです。前にこの番組のその10でコード理論の覚え方というのをやりましたが、今回はそのスケールをコードに変えるということですから、これが理解できれば作曲や歌いづらい曲のコードを一応できるようになれるというわけですね。いいですね、ダイアトニックコード。それでは例によって図を見ながら説明しましょう。まずはここに C メジャースケールを表示します。はい、これが C メジャースケールでしたね。この7つのそれぞれの単音を高音として3度5度の音を積み上げて和音トライアドを作ります。はい、これが C メジャースケールをダイアトニックコードにしたものです。この時点でもうなんだかわからなくなっちゃった方は、ゼロからギターその10コード理論の覚え方をご覧ください。では続けます。もうこれは和音コードになりましたから、単なるドレミではなくなりました。したがって今度はドレミという名称からコードネームという呼び方に変わります。では C メジャースケールをそのままコードにした C メジャーダイアトニックコードのコードネームを表示します。はい、こういう風になりました。 C メジャースケールをコードにするとドは C コード、レは D マイナーコード、ミは E マイナーコード、ファは F コード、ソは G コード、ラは A マイナーコード、シは B マイナーフラット5コードとなります。あれれ、コードにすると C、D、E、F、G、A、B じゃないのって思いますよね。そこを説明していきます。メジャーキーなのにコードにするとなんでマイナーコードが入るのかと言いますと、実はその積み重なった音同士の距離感が重要なんです。例えば C コード、 C のトライアドの構成音はド、ミ、ソですが、ルート音であるドの音と3度のミの音、5度のソの音がメジャースケールの並び方なのか、それともマイナースケールの並び方なのか、これで変わってくるわけです。どういうことなのかちょっとまた図で見てみましょう。黄色い輪っかのポインターを追ってみてください。まず最初に
今お話しした C コード、これはドミソで構成されたコードです。メジャースケールの並び方は前前半、前前前半。マイナースケールの並び方は前半、前前半、前前でしたよね。そのコードの並び方がメジャー並びであればメジャーコード、マイナー並びであればマイナーコードとなるわけです。ではこの C コードから見てみましょう。 C コードはドミソで構成されています。これを下の鍵盤で見てみると、ドはここ、ミはここ、ソはここです。これがメジャー並びで並んでいるのか、それともマイナー並びで並んでいるのか見てみれば、このコードがメジャーコードなのか、それともマイナーコードであるのかがわかるわけです。それではまずメジャーコードの並び方にで数えてみます。いきますよ。ここがルートンドです。前前、ここが3度。半前、ここが5度。ドミソは前前半、前前前半のメジャー並びであることが分かりました。ということは C のコードはメジャーコードであるということが分かります。というかまあもうここに答えは書いてあるんですけど、じゃあ今度は逆に例が本当にマイナーコードであるのか、マイナー並びの数え方で見てみましょう。ルート音ではここです。マイナー並びは前半、前前半、前前です。それでは数えます。前半、ここが3度。前前、レファラ、レファラ。ということでレがルートンの D コードはマイナー並びであるから D マイナーというふうになるわけですね。これと同様にミファソラをルートンにしたトライアドがメジャー並びなのかマイナー並びなのかを見ていけばダイアトニックコードが作れるわけですね。おっと、僕のような変わり者が一つあるのを忘れるとこでした。それではまた図に戻ります。メジャーダイアトニックコードの中の変わり者はこの7番目のコード、 C メジャーダイアトニックコードでいうと 1,2,3,4,5,6,7 番目、Bマイナーフラット5というコードです。このコードはここにも書いてある通りマイナーコードですから、前半、前前半、前前の並び方で並んでなければならないのですが、ちょっと特殊な並び方になってます。下の鍵盤で見てみますと C ですね。ルート音はからルート音はここです。ここからマイナー並びで数えています。前半、前前、 C レファのシャープで構成されているはずなんですが、ここにも書いてありますように5度がフラットします。フラットするわけじゃなくてフラットします。半音下がるという意味です。ですから
C、レ、ファのシャープであるはずのコードなんですが、 0.5 減音してファとなるわけです。そうするとこの線一つ飛ばしの団子三兄弟がきれいに並ぶわけですね。というわけでこの7度目のコードは5度の音だけ半分減ります。半音下がります。どうですか、変わってるでしょ。ねえ、もう何が何だか分かんなくなってきてしまった方も多いと思いますが、メジャーダイアトニックコードの場合、7度のコードは積み重なった5度の音が必ず 0.5 減る、つまりフラットするって覚えてくれれば OK です。でも大丈夫です、このコードはほとんど使いませんから。ナチュラルマイナーダイアトニックコードの作り方も今説明した考え方と全く同じです。例えば C でしたら C のナチュラルマイナースケールを作って1度、3度、5度と積み重ねます。その積み重なった音の音程、距離感がメジャー並びなのかマイナー並びなのかを見ればいいんです。何回も言いますが、マイナー並びは前半、前前半、前前です。ただ一つメジャーダイアトニックコードと違うのは、2番目のコードの5度目の音が 0.5 減音する、フラットするということだけです。まあコードはたくさんありますから全部をお見せしながら説明はできませんが、このメジャーとマイナーのダイアトニックコードの考え方を覚えてしまえば本当に作曲とか一音とかできるようになりますんで、頑張って覚えてみてください。インターネットなんかで C とか D のダイアトニックコードって検索すると一覧なんかも出てきます。いい方がいらっしゃいまして公開してくれてますんで、その辺もちょっと参考にして見てみてください。それでは今回はこの辺でおしまいです。バイなら。